お風呂に入ってからですよ。おねこいい。そんな顔しても春樹にしか通じませんから。急いで入って早く出よう。ね、うん、落ち着いて入らないとご褒美はなしですよ。はい、ごめんなさい。やっぱり人目のあるところで脱ぐのは恥ずかしいな。よし、あと1枚。もっと堂々と脱げー。静かにしなさい。たまには広い風呂もいいもんだね。洗いっこしよう。よ姉ちゃん胸大きい。こら、揉むもんじゃありません。想像相手が姉と妹じゃ微妙だよな。出た。いい子に入ったご褒美、コーヒー牛乳。コーヒー牛乳を2つください。はいよ。瓶のはつい最近紙パックだけにしてしまってね。お嬢ちゃんたちごめんね。まあ一応飲めたんだし機嫌直せよ。今度瓶があるところへ行きましょうね。今から。今度です。ところでなんでお前は牛乳飲んでんだよ。別にいいでしょ。お、わかったぞ。風呂場で姉貴の胸と比べちまって無駄な努力を。バカエロキー。ここは俺を殴るシーンだろ。弥生。